私の日本での通称はウーパールーパー。一般的にはアンビストマ、メキシカヌム。故郷ではアホロートルと呼ばれている。成長しても見た目が変わらない両生類、可愛いペット。四肢、脊髄、心筋までも作り直す驚異的な再生能力。50ペソ紙幣に描かれた姿。ペットや研究用として飼育されている仲間は数多いと聞く。白やピンク色の華々しい体色。けれどそれは私たちの本当の姿ではない。故郷の水底に住む私たちは泥に溶け込むような体色をしている。だが、その知名度にもかかわらず、野生の私たちは激減しており、幻の存在となっていることはあまり知られていないかもしれない。生まれも育ちもメキシコシティ南のソチミル湖。運河が走り、チナンパと呼ばれる浮島の畑が今も残っている。それはアステカの時代から存在し、世界遺産として大事に守られているものだ。私は、そんな運河や湖の水底で身を潜めながら、水の流れと匂い、側線で周りを読む。水温のわずかな変化、小魚の動き、岸の足音やボートの振動も、かすかに伝わってくる。この町では、人の暮らしの歴史と水の事情がいつもつながってきた。私もそのつながりの中で、共に歴史を紡いできた。アホロートルという名はナワトル語に由来する。アステカ神話の神、ショロトルが私に姿を変えたと伝承されることも多い。水の犬、水の怪物、なんて呼ばれることもある。この話と結びついて、私は水に残る子として語られてきた。神話は、ただの昔話に見えるかもしれない。でもここでは、言葉や祭り、地名の中で今も息をしている。私が名乗るたび、文化の記憶が背中を押す。私は、ただの水槽の生き物じゃない。この土地とつながって生きている。体長は20、30センチ、体重は数百グラム、寿命は10年以上。幼鶏成熟で子供の姿のまま生きる。外に伸びたエラで呼吸し、必要に応じて肺も使う。狩りは静か。近づいた獲物を合図もなく、水ごと吸い込む。音はほとんどしない。水の形がほんの一瞬変わるだけ。晩冬から春にかけて、多い時は数百個を超える卵を託す。透明な殻の中で芽が生まれ、背骨が伸び、エラが立ち上がる。卵が見えるということは、守る場所と数を考えられるということだ。それから特徴的なのは、再生能力。腕、尻尾、時に心臓や脊髄の一部まで失っても作り直す。人間なら修復不可能であっても、私は直せる。可愛いだけなら、私は研究台には呼ばれない。私の体は、あなたの未来に静かなヒントを渡している。ソチミル湖の谷には、かつて大きな湖が広がっていた。人は湖にチナンパを築き、運河を道にして暮らした。浮島の畑は土を重ね、足を束ね、沈みにくく崩れにくい。私はその隙間で休み、水草の陰で小魚や小さな甲殻類を探していた。この景観は文化であり、脳であり、水を扱う技でもある。雨の年も、乾いた年も、人は水を通し、ため、分け合ってきた。私の命は、そのバランスの中にあった。けれど都市は膨らみ、地下水は引かれ、水路は汚れた。鯉やティラピアなどの外来魚が増え、在来の小魚が減り、私の食卓はすぐに痩せた。排水、栄養塩、ゴミによって、水の色や匂いも変わった。1998年、ここには1キロ平方メートルあたり6000の私たちがいた。けれど2014年には、その数は36、100分の1以下になった。観光は街を賑やかにし、ボートは人と歌を運ぶ。その賑わいが水を守る力になることもあるけれど、時々ゴミや油膜が私のエラに直接届く。人間から見る私は、可愛いと無関心の間を揺れている。急減の直接の理由は、水の汚れと外来魚。汚れはエラを塞ぎ、外来魚は私の餌や稚魚を減らす。都市で水の通し方が変わったことも大きい。チナンパを保つには、手間と費用がいる。人の都合は、そのまま水の都合に響くのだ。私は強い音や光、振動にも弱い。研究室の皿の上では、私の細胞は再生の手順を繰り返す。光はあるが、音は少ない。けれどここでは、私は人の治療のヒントとして、丁寧に扱われる。一方、運河は音が多い。風、鳥、遠くの音楽。岸の足音やボートの振動。私はそれらを感じながら、卵を守り、体力をため、次の季節を待つ。科学と生活は離れて見えて、実は近い。私の体が出すヒントは、あなたの治療法になるかもしれない。
あなたが守る水辺は私の卵の数を増やすかもしれない。この交換は目に見えにくいが確かに起きている。だからお願いがある。これはおそらく私たちや私たちの故郷に限ったことではない。勝手に生き物を放流しないでほしい。最後まで責任を持ってやってほしい。その先に誰かの命がある。水を汚さないでほしい。洗剤、油、ゴミ、流れ着く先に誰かの命がある。観光するなら決められた道とルールを守ってほしい。写真を撮るなら近づきすぎない、強い光を当てない。小さな違いが次の世代の数に跳ね返る。人が整えた水は私にすぐ伝わる。保全区域では生きている証が見つかることもある。私は水に残る子。変わらないように見えるけれど、そう選択してここにいる。あなたの選択も仕組みを変える。役所の小さな決定、地域の合意、家庭の習慣。それらが水を透明にする。私たちは一緒に長い時間を共にする。季節と世代と記憶でつながる時間だ。だから、距離を一歩、近すぎない一歩を。その一歩が私の未来を伸ばし、あなたの街を豊かにする。私はここにいる。そして、これからも語る。水の都の物語を。